回は新しく作った手作りスクリードを紹介したいと思います。ではまず最初に風船になりますスクリードです。こちらになります。ちょっと暗いんですがすいません。こちらはこういう感じで毛糸がなんか帽子代わりになってちょっとだけ空気が入っていて柔らかいですね。はい、とってもプニプニしています。次にこちらです。こちらはドーナツスクイーズのいちご味です。ここにストラップ加工って書いてあります。シュガー付きと書いてあって、こちらシュガーに私初めてかけたっていうのでかけてみたんですよ。こういう感じで砂糖がかかっている感じですね。でこちらめっちゃ低反発ですね。こちら側にはちょっと汚いんですけどすいません、白いガラス絵の具を塗ってこっちは赤いガラス絵の具です。でこういう留め具とかはセリアで買いました。このシュガーもセリアで買いましたね。次にこちらパキッとせんべいスイーズパキパキして遊ぶって書いてあるやつです。裏には食べ物ではありませんと書いてあって、対象年齢7歳からで注意、口に入れないで優しく触ってください。これはおもちゃですと書いてあります。はい、こちらになります。茶色いやつが、結構せんべいっぽくていいと思います。で、ちょっとここはみ出ちゃってるんでスポンジを付け足してて変な感じになってるんですけども、ピン止めが中に入っていてパチパチできます。低反発で音もいいのでいいですね。こちら結構気に入っています。次にこちらです。結構巨大なあんまんになります。ピンクピンク、はい、ありましたね。タグがついてあって普通にあんまんしか書いてないんですよ。ストラップ加工って書いてあって裏も麻酔バーってやりましたね。でこれもこういう感じで留め具をつけてやっています。はい、これはここに空気の抜ける穴を作ってヒューって音がしますね。わかったかな。こちらのあんまんっていう字はチョコペンで書いたんですよ。チョコペンじゃない、チョコペン。チョコペンで書いて、チョコペンで書いたので、なんか汚くなっちゃってるんですけどね。音がいいです。感じで、結構剥げてるんですけれども、結構っていうか結構言い過ぎんことうまくできたかなと思います。今回はこの4つの手作りスクイーズの紹介をしました。最後までご視聴いただきありがとうございました。バイバイ。